こんにちは。マインドスポーツオリンピアド2021サークルオブライフラウンド4を解説します。今回は後手赤です。いつも通り進化できなくなって勝つことを目標に角の要所に順番に置いていきます。まずは様子見です。A4 は要所の奥で最終的に自分しか置けないところになりそうなので、あらかじめ埋めながらさらに様子を伺います。引き続き要所の奥から様子見です。同じロジックで続けます。要所は取られたら即取り返します。徹底的に様子見です。H4 の要所はもう相手が置けなくなったので、先に G5 としました。下で4の花を作ることを見据えた手です。ここは I6 の方が良かったかもです。青は H4、H5 には置けないので、I6 なら確実に4の花が作れます。要所は即取り返します。なぜ C4 に置いたか、正直覚えていません。私のセオリーに反する配置で、あまりおすすめしません。仮に青に C4 に置かれた場合、A3 に置けば良いです。青 C5 で作る4の塊は、確実に取れる形になるからです。C4 が取られ、D5 に置きました。D5 はセオリー通りの配置です。曲がった3の形から4の花、もしくは塊を作ることを目指します。F6 もしくは D6 で確実に取られない形ができるため、このタイミングで曲がった3の形を作ります。この曲がった3はいやらしく、中央の3の塊が4の塊に進化した場合は F6、F6 などで4の形になった場合は C4 で確実に取れる状態です。E0 を起点に曲がった3が作れるよう、一つ飛ばしで置きます。要所は取り返します。4の花を作られないよう E2 でブロックします。これは同時に自分がぐっと4の花に近づく手でもあります。青は D1 や E3 には置きづらいからです。置くと最弱の4の形に進化してしまい、必ず取られる形となります。この後 I6 で4の花を阻止してきた場合、G4 で確実に取られない4の塊ができます。このように相手の駒を取って相手の置ける場所を増やしつつ、自分は確実に取られない4の形を作っていく手は非常に効果的です。取られることは気にしません。また要所に置き直せば良いだけです。G5 を押さえておけば、右下の一直線の3が4の大きさに進化した際、確実に取れるようにできます。H5 なら G7 や G8 でいつでも取れます。I6 なら G4 もしくは F4 で確実に取れます。I7 や G6 なら H3 と H5 でいつでも取れます。F3 が埋まったので、もう一手進めます。I6 なら今度は F4 で確実に取れます。E8 が埋まったので、G8 としても取られません。ここは最終的に自分だけしか置けない場所として余りそうなので、先に埋めます。
冷静に読むと i7 で手待ちが良かったかもしれませんが、実戦では左上を催促しました。B0 で取られても相手を3の形にできるのでよし、取られなければ C3 から4の花、もしくは塊を目指す手です。B1 に置かれても D3 で確実に取れる形にできるので、要所に置き返す必要はありません。ただ、次に C2 に置かれると若干困りそうなので、先に C2 に置いた方が良かったかもしれません。C2 は右上の2を取る手と見せかけて、実は盤面を効率的に埋めていくことを狙った手です。A4 の1コマが A3 で2の大きさに進化した際、C6 で取られてしまうのをどうにかしたいと考えました。A4 が2の大きさに進化しないようにするためには、A2 もしくは B3 にコマを置く必要があります。そう考えた時に C3 からの B3 で4の塊を作るのが良さそうと考えました。予定通り C3 に置きます。C6 に置いてくることはないと思われるので B3 で埋めます。4の花は左や下でも作れるので、右側は4の塊にして場所を確定させます。G7、G8 の2コマは残念ながら確実に取られます。ただし、D1 は G4 に置かせた後取りながら置きたいなど、他の場所には置きたくなかったので、G7 としました。この F5 は相当怪しい手です。取るにしても H3 として相手が F5 に置ける状態にしておいた方が良かったと思います。きちんと分析すると、どう置いても1手差以上で勝ちですが、青が効率的に置ける場所を減らせられないよう G7 とします。流れの中で駒を取れるので取ります。これで右下に置ける場所がなくなりました。赤が置けるのはあと2マスのため、勝ちです。流します。途中また怪しいところがありましたが、なんとか勝ち切ることができました。これで4連勝、いい感じです。ここまでご視聴ありがとうございました。